近ダイソーで買ってよかった冷蔵庫の棚下に設置する収納グッズが便利。棚下食品収納ボックス税込110円。こちらこんな形をしているのですが、このフック部分を冷蔵庫の棚板にカチャッと差し込むだけでデッドスペースが便利な収納空間に早変わり。スライスチーズやスライスベーコンなどを入れるのにぴったりの大きさのボックスです。引き出しタイプよりも今回買ったこの形の方が食品をさっと取ってさっと収納しやすくて、私は使いやすいと思いました。棚板にしっかりフィットしていて落ちてきたりせずストレスなく使えています。買ってよかった商品です。